こんにちは、カップ麺リスペクトです。今回いただくのは、日清食品有名店シリーズアフリゆず塩ラーメン2024年版になります。はい。このバージョンから通年発売、要はいつでも売っているということになったみたいで、ありがとうございます。嬉しいですね。扱ってくれてるお店に行けばいつでも手に入るということになります。素晴らしい。ちょっとね、まだ味わったことがない方にもお分かりいただけるように中でトークできるかどうか自信がないですけれども、頑張ってみます。はい、ということでよろしくお願いいたします。今回もいただきます。通年発売になったそうです。いつでも買えますね。おめでとう。ありがとう。日清食品有名店シリーズアフリゆず塩ラーメン2024年版でございます。はい、それではまずは一口。ゆず塩の香りしっかりしておりますよ。極細麺、歯切れの良さ相変わらずですね。素晴らしい。糸を束ねて、その糸を恐ろしく切れ味のいい立ちばさみでスパーンって切った感じ。その歯切れの良さです。素晴らしい。程よい塩とほんのりの柚子の風味と、まだ治癒来ないな。ちょっと後々楽しみにしたいと思います。はい。ということで、この商品を楽しむためのポイント参りましょう。かな。社員のポイント。はい。まずは、ゆず塩ラーメンの名店アフリのカップ麺がパワーアップして今年も登場。ありがとうございます。待ってました。はい。次、鶏ガラをベースに鶏油のコクと魚介の旨味を合わせ、ゆずの爽やかな香りを効かせた黄金色のスープ。おっしゃる通りでございます。はい。第一印象で言い漏らしてたことを大体言ってくれました。ありがとうございます。次、しなやかで歯切れの良い全粒粉入りノンフライストレート麺。これ美味しいですよ。本当に。この麺ってアフリさんのカップでしかいただけないかもしれないです。はい。次、豚のジューシーな甘みが口の中に広がる炙りコロチャーシュー、メンマ、白髪ネギ、青ネギ、ゆず皮。ということで、おしゃべりしながらいただきます。時々日清さんの商品ってレベルが違うよねっていう商品がポツポツ見られるんですけど、そのうちの一つですね。本当に。レベルが違います。はい。歯切れの良さを楽しむもの、そういう麺なので、小麦以外の味が広がるってことはないんですけれども、穀物的な美味しさはね、ずっと残りますね、口にね。麺、小麦粉国内製造、小麦全粒粉、食塩、植物性タンパク、植物油脂、卵粉、チキン調味料、醤油、大豆食物繊維だそうでございます。はい。で、ちなみにこれ事前に2023年版、2023年5月の29日に発売された炙りコロチャー丼と一緒のやつですね。それと原材料比較してあるんですけど、麺は変わらなかったです。はい。それではスープを。
やりすぎが一つもないんですよね。みんなやりすぎてないんですよ。柚子塩にしろ。柚子塩って、あれこれアクセントを飛び越えてんじゃないのみたいな商品時々あるんですけど、これは本当にアクセントで留めてあって、柚子塩の風味が本当にいい感じで、この舌の上にちょこっとだけ残る。塩味も程よいし、鶏も程よいし、魚介も程よいし、ね、全部が全部やりすぎてるものが一つもないんです。うん、素晴らしい。みんな調和の上で成り立ってる感じです。いや、うまいよ、本当に。他のカップの商品よりも噛むっていうことがすごく楽しい商品じゃないかと。噛むのがめっちゃ美味しいです。はい。はい。それではこの商品の概要についてはいつもの通り動画の説明欄で気になるところをトークで補足します。まず製造ですけれども、こちらの個体、日清食品さんのタス A 関東工場でございます。はい。関東工場と申しますと、ノンフライ丼型、名作を連発している工場ですけれども、もしかしたら、いや、おそらく日清さんの中で、ノンフライの丼型っていうのを作れるのは、この関東工場だけなのかな、最近思ってます。ということで、おそらくはこの商品は全部関東工場で作ってるんじゃないかなと思います。はい。ブランドは日清食品さんの有名店シリーズ。日清食品さんの中で、こう、有名店と言われるところとコラボされている商品というのは、大体このブランドから発売されています。種類はラーメン。発売日は2024年の4月の1日。先ほどちょこっとお話ししましたけれども、これの前作の発売は2023年の5月の29日でした。価格は328円で、これ去年の2023年版から変わっておりません。ありがたい。うん。コラボは言わずと知れたアフリさんですね。はい。で、うちのチャンネル、アフリさんのコラボ商品っていうのは何本かすでに動画として公開してますけれども、その中でアフリさん関係のトークもさせていただいてます。まずは、ゆず塩あえそば。こちらの中ではアフリさんのお話。それからアフリさんの源流であると言われるズンドバーさんのお話。あとは、ゆず塩ラーメンのお話なんかもさせていただいております。もう一本。これの去年のバージョンですね。ゆず塩ラーメンの2023年版と、それから一緒に炙りコロチャー飯。カップライスが出てますけれども、その動画も公開をしております。このバージョンと1年前の比較という形になりますね。ということで、ご興味ありましたらぜひご視聴いただけるとありがたいです。麺種別はノンフライ麺。ここから2023年版とちょっと比較しながら、この商品の概要をお話をしようかなと思うんですけれども、まず内容量ですね。全体が 92g で麺が 65g。これは去年より内容量が 1g 減ってます。続いてエネルギーは 317kcal。これも 2kcal 減ってますね、去年からね。タンパク質がちょっと増え、脂質が結構減り、炭水化物がちょっと増え、食塩相当量もちょっと増えているということになりますね。ということで、この商品の概要でございました。これが炙りコロチャーですね。肉感しっかり。味もしっかり。うん。豚の感じしっかりしてますね。素晴らしい。うん。歯ごたえもね、すごいですよ。噛んだ感じも。お肉を歯がこう、噛み分けていってる感じがあります。これメンマでしょうか？大きさは小さいですけど、ちゃんとしっかり噛み応えがあります。カリカリ系ですね。炙りコロチャ多いな。結構数が入ってますね、炙りコロチャね。素晴らしい。はい。こんなところですか？目立つのは、火薬、味付き豚肉、味付きメンマ、柚子皮だそうでございます。はい。柚子皮？見えるかな？あ、これ？これ柚子皮。ネギのような気がする。ちょっと見つからないです。じゃあごめんなさい。はい。うめえ。うん。味の方向性はちょっと違うんですけど、味わいの深さで言ったらそうめんとかあっちの方ですよ。ずんずん味が食い込んでこない。調和が取れたいろんな味がこう入れ替わり立ち替わり楽しませてくれるような、ずけずけ入り込んでこないですね、味がね。素晴らしい。ああ、うめえ。これでご飯炊きたいですね。このスープで、このスープでご飯炊いてめっちゃうまい。ここに卵を落としてね。それで、このスープのね、中身がちょっと変わってるんですよ。そんな大きく変わってないんですけど、スープ、植物油脂、チキン調味料、食塩、ケイシ、魚介調味油、魚介エキス、糖類、柚子果汁、香辛料、チキンエキス、魚粉、昆布エキス。ここが違うんです。これは去年は魚粉がなくて昆布エキスで、その次に鰹節粉末だったんです。だから、鰹節粉末がなくなって、その鰹節粉末より配合量が多くなった魚粉が入ってるっていうイメージですね。
だから魚粉の味はちょっと強くなってるのかもしれないです。わかんないですけど、ぶっちゃけ。で、その後が煮干し調味料、オニオンエキスというところですね。で、食品添加物もちょっと変わってて、加工でんぷん、調味料、カッコアミノ酸など、香辛料、主成、乾水。ここが違うんですね。これ昔は乾水、主成の順番だった。で、その後がリン酸カルシウム、酸味料、カラメル色素、増粘多糖類、小性カルシウム、酸化防止剤、カッコビタミン E、ビタミン C、乳化剤、カロチノイド色素、茶、抽出物、ビタミン B2、ビタミン B1、燻液、香辛料抽出物、一部に小麦、卵、乳成分、サバ、大豆、鶏肉、豚肉、ゼラチンを含むという形で、主成と乾水の順番が変わっている。昔は乾水、主成の順番だったんですけど、このバージョンは主成、乾水ということで、主成の配合量が増えたということになる。で、この主成って何っていう話なんですけど、基本的には保存効果を高めるための食品添加物ですね。で、成分としてはアルコールです。エチルアルコール。で、エチルアルコールなのでお酒っていう感じがあるんじゃないかなと思ってるんですけど、それじゃあ食べたら毒になるのか、そこまでの害はないとされてて、例えばお味噌なんかだと自然にできちゃうらしいです。お味噌を醸造してる間で。なんですけれども、やっぱり物がね、アルコールだけに、そういうのに厳しい戒律を持つ宗教なんかありますよね。そういうところだとやっぱり摂取しちゃいけない食べ物になってるんですって。だから、そういう宗教の教えを実践されている方は、食品添加物で主成がないかっていうのをチェックされた方がいいんじゃないか。はい、思います。いや、でもこれは本当に、いつでも買えるようになったんですね。ありがたい。嬉しい。やっぱりアフリさんと申しますと、同じくカップになっている商品では、からくれないさんね、新宿サブナードのアフリさんの辛いバージョンのお店ですけども、それもなんか、数年とかなんないかな。なんないかななんつっちゃって言うだけ言ってみます。からくれないさん通年になってくんないかな。はい、残りこれだけになりましたので一気にいただきます。いや、ほんと美味しい。ゆず塩が苦手だっていう方は、ラーメンに柑橘系が入ってると苦手だっていう方がやっぱりいらっしゃるんですけど、そんなに強くないんでお試しいただくのもいいかなと思うんですけれども、そこはね、無理せずご自身のお好みとこう照らし合わせながら、それでもこれ食べられたらね、相当美味しいですから、本当に。この麺だけでもびっくりですから、ね。ということで、大変美味しくいただきました。ありがとうございました。ごちそうさまでした。はい、リスペクトタイムです。今回は日清食品有名店シリーズアフリゆず塩ラーメン2024年版いただきました。ほんと特徴と言いますと、こうスープの味が何かしら強いものはないんですよね。強すぎなくて、いろんな味が調和をして、そんなに強すぎないところで非常に楽しませてくれる。それが鶏だったり魚介だったりゆず塩だったりね。あとは麺がとにかく特徴的で、これ多分他の日清さんの商品でないんじゃないかなと思うんですけど、これ専用の麺じゃないかなと思うんですけれども、極細麺でそれを束ねてこうバツって噛み切る感じ、これはほんと快感ですよ。味わってない方はぜひ味わっていただきたいですね、一回ね。ちょっと世界観が変わるかもしれません。はい、おかげさまで通年になったので僕も買いやすくなりました。これからまたお付き合いいただければと。はい、ということで大変美味しくいただきました。どうもありがとうございました。ごちそうさまでした。
カップ麺リスペクトの動画をご視聴いただきましてありがとうございます。チャンネル登録、それから皆さんの思い出のカップ麺、ご当地のカップ麺の情報などコメントでいただけるとありがたいです。今後ともよろしくお願いします。